が、ときめきを感じていたという方が多いのではないでしょうか。私が小さかった頃は、いろいろなことにときめきを感じていました。下を見れば、様々な視覚模様を描いている貝、水たまり、蟻など小さな生き物。こう見れば、色鮮やかな草花や木、駅や高層ビルといった建物。上を見れば、一つ一つ、ちょっと待って、こちゃで話すのはやめてください。左にいる気がする。ちょ、まあ、もうフルネーム言っとうからも。嵐なんですけど、まじ、チョベリあ、ビ。木卓ね、上に。